はい、では続いてルーナから見たスバル、すごいところ、ポジティブ思考、直してほしいところ、ディスコードのお返事ちてちょっといやその通りなんだけどさ、ちょシンプルイズベストすぎん、ちょっと待ってはい、ということでね、ちょっとシンプルイズベストすぎるっていうのもあるので、ルーナさんにはねちょっとね今日ね来てもらってます。もしもし、ありがとう、メッセージお名前どうぞ。このライブ予期せ姫森ルーナのままシャバーお誕生日まだつーありがちゅーちなみにちょっとちょっとすいません、せっかくメッセージいただいてなんなんですけど、はい、ちょっとシンプルイズベストすぎて、なんかもうちょっと欲しいなって欲張っちゃったんですけど、もらえますちょっとえ、みんなこれ何長文の送ってるの？いや、長文の人もいるし、一言の人もいるから全然いいんだけど、一言でまとめたのだけど、分かりやすくなかったのだ。いや、分かりやすいんだけどさもうちょっと欲しいじゃん、なんかえもっと欲しいな、欲張りだな。いや、いいじゃん、今日ぐらいさ、1日ぐらいちょっと、もうちょいくれよ、マジでもうちょい、ポジティブ思考や。いや、それだけ、どういうどういうところがポジティブ思考なのだと思う。え、全部だよ、全部、存在が、もう声が、行動が、やることなすことを全てが。それ褒めてる？ちょっと褒めてるでしょ、これは本当。でもなんかそういうところが、うん、いや、ルーナがね、あんまりね、そこまでポジティブ思考じゃないから、シュバってすごい影響をね、与えてくれる人だなってルーナとは思っていて。マジで？うん。で、そう、そして、え、え、なんか自分がちょっとはぁーとか落ち込んでいても、シュバとお話ししたり、はあ、なんか話を聞いたりしてるだけで、なんか明るくなれるのだ。マジで？マジで。ちょっと急、ごめん、突然のナノラにびっくりしちゃった今。え？でもズバルもなんかさ。ルーナと過ごしてると、なんか、うん、あ、自分今元気ないなって気づくことがね、多いよ。あー、なんかいつもそんな気がする、なんかそういえばなんかね、そうだね、お買い物行った時も、なんでこれ何も反応しないんだろうって、可愛いじゃんこれとか見ても、なんかあんまあれだったよね。そう、なんか可愛いかって言って、なんかルーナが大体シュバー、心死んでるのって、でそこで心が死んでいることに気づくみたいな。あら、自分じゃわからないけどね。いや、だからね、本当にね、いつもありがとうございます。スバルのメンタルの健康はね、ルーナによって保たれていると言っても過言ではない。え、本当に、え、ルーナさんもそうだよ。ルーナやっぱこう喋って、今もそうだけど、やっぱこうテンション上がってくるから。え、なんかちょっと待って、普通に定的でびっくりしてる今ちょっと。え、なんか、シュバがこのポジティブ思考に突っ込むのかと思って、まさかそういう話しなきゃあれなのかなと思って。いいじゃん別に、たまには1年に1回ぐらいいいじゃん。まあいつもね、まあ、ね、服のことでね、怒られたりとかするんですけどね、まあ、ありがとうございます本当に。いや、こちらこそありがちゅー。これからもよろしくお願いします。よろしくね。じゃあ、ディスコード返します。はい、では次のお誕生日ください。またね、ありがとう、はい、バイバーイ。バイバーイ。なんかめっちゃ普通に嬉しかったけど、なんか普通に照れてしまった、ちょっとせっかく来てもらってんだから照れちゃダメだと思ったんだけどさ、なんか照れちゃった、どうしよう。まあまあ、そういうこともあっていいよね、たまにはいいよね。ちょっと普通に照れちゃった、ありがとうね、ルーナ。いつも